NHK 破天荒首度揭露了日本一支神秘部队在二战期间不为人知的秘辛。科幻电影当中拍的人体实验历史上真有其事，前后总共有12000人被当成改造人的实验对象。2023年6月，这座废弃的实验场地曝光了，里面有互相连接的房间和一条隐秘的隧道，周围还有观察室、解剖室和关押室，全都埋在地表下5英尺深的地方。整间密室呈现 U 字形，当年被称作恐怖地堡。随着更多的新物证曝光，秘密实验研发出的哪些可怕成果也浮出台面之上。韩剧《京城怪物》中描述二战期间，日本占领朝鲜，以瓮城医院当作掩护，四处抓捕当地居民进行人体实验。除了囚禁、灌药之外，还有各种非人道对待。今日は新入りの画家も来たことだし、軽くコブの造形か開いてみるか。はい。无视手术台上的男子奋力挣扎，就直接下刀进行活体解剖，一旁还请来画家做记录，避免使用拍照而留下施虐铁证。48時間以内に全ての退却準備を終えろ。ここの全ての資料と研究記録は本国に送るが、持ち出せないものは全部焼却するように。剧中提到的这支神秘部队，影射的就是日军731部队。看似夸张的剧情背后，其实这支部队真实存在。大型烟囱矗立在雪地之中，这是过去731部队的锅炉厂房，除了用来供暖发电，更惊悚的是这里还是用来焚烧人体实验罹难者遗体的场所。当年这支部队对外打着关东军防疫给水部队的大旗，看似是提供净化水源的非作战部队，然而内部在进行什么却成为了绝对不能泄露的最高机密。だから防疫給水部だけの仕事だと思っておったところがね、あの防疫給水部の仕事だったりはこれは三部だけの仕事で、それで他にこんなにいろいろなこのことをやってるとは全然夢にも知らなかったですね。という研究をやったということと、それは人体実験を行ったという二つの点がある。既然要发展细菌战，相关的实验自然成为重点。为了有最精确的实验数据，日军开始四处搜捕反抗人士，这些人就成为他们口中的“マルダ”。日文原意指的是原木，但也用来称呼被实验品。ロシアで発見された資料です。逆スパイにするなどの利用価値がないと軍が判断した人は、裁判を経ずに731部隊に送られたと記されています。砂糖水を作って、砂糖水の中にイブスキンを入れて、そしてそれを強制的に飲ませて、細菌に感染をさせて、そして。その人体実験によって亡くなった人は12、3名だと記憶しています。为了研究伤寒，就先让囚犯感染，再进而观察人体变化，中间会导致多少人死亡，已经不是日军在乎的重点。然而在天寒地冻的中国东北，要如何防止士兵冻伤，也先从囚犯开始下手。零下20度ぐらいのところに監獄におります人間を外に出しまして、そこに、大きな扇風機をかけまして、風を送ってその囚人の手を凍らして、で零下まあ50度でもって素手でもって要するに何した時にはどのぐらいで要するに変わってね、それで今度は
ネットに入れたらどのぐらいの間で復旧するとかね。まずその研究室に入りますと、長い椅子に5名の中国人のその囚人が腰をかけております。それでその中国人の手を見ますと、3人は手の指がもう全部黒くなって落ちております。残りの 2人は。种种血淋淋的指证凸显出当时的人体实验有多么残忍。然而除了所谓防御型的实验之外，更有进攻型的细菌战武器研发。这种陶制的细菌弹既可以保证投弹的准确性，又不会因为炸弹在下落过程中因摩擦产生高温而使细菌炸弹里面的细菌被烫死。把被实验者绑在木桩上观察鼠疫跳蚤的威力，让731部队成功研发出鼠疫炸弹，并且用在实战当中，导致当时中国各地都有人民因此感染，上千人因此死亡。如果有受试者顺利存活，可别以为就能逃过一劫。防疫人员进入现场，采取隔离、消毒、接种疫苗等措施，并就地进行人体解剖及各种实验。照片中的被感染者全部为平民。死んでからのデータとは全然違ってきてしまいますよね。私解剖毎日取ってる。毎日解剖。うん。3体か4体出てましたね。3体か3つか 4つかね。多い時はもう5体という。5体多い時は。ね。姉は、直接見たことありますね。自分がやった。自分やってる。彼が自分でやったんです。自分でやった。やった。みんなね、判断。やったのは解剖記者と一緒に。今のね、地方のね、インターンと一緒です。为了取得最真实的数据，不惜进行活体解剖。然而他口中提到的技师，其实就是来自日本各大学最顶尖的专业医学家。薬学博士だとか、理学博士、医学博士なんてのがいっぱいいますからね。だから731部隊で言えばね、そういったその各界の権威が集まってましたよ。揃ってましたよ。最も多くの研究者を出していたのは京都大学、次いで東京大学。少なくとも党の大学や研究機関から合わせて40人の研究者が731部隊に集められていました。1998年东京法院听证会上，有当年731部队成员公开向被害家属下跪道歉。随着越来越多的人证物证曝光，让原本被视为最高机密的细菌战内幕公开在世人面前。只是撤退当时，许多关键文件都被销毁，到底还有哪些惨无人道的秘密实验室还没被发掘？又或者真的有如同戏剧中遭到改造的一种魔物，都还是个未解之谜。